計画を再開しよう。なんと無様な姿だ、ザマス。一体何があったというのだ。私たちはとんでもない思い違いをしていたようだ。人間はただの虫けらではない。油断していたら私たちの理想はつゆと消えてしまうぞ。仕方がない。遊びは終わりだ。無知ゆえに神を冒涜し続ける人間どもに真の神の力を見せる時だ。木は熟したということか。人間どもよ、我々の輝きに火。我が姿は世界。あがめよ、たたえよ、この気高くも美しい不死にして最強の神ザマスを感じるぞ。我が身一つに二つの力が溶け合っていく。さらに奴の気が高まりだしてやがる。心地よい。我が身に満ちるこの力、まさにこれこそが正義。フランクス、ブルマ隊長。小賢しいサイヤ人どもめ、神の光の力を見せてくれる。よく聞け、我らはこの身で世界を照らす太陽なり。そしてこの輝きが正義と知れ。このザマスこそが宇宙の知恵、宇宙の法、宇宙の力なり。この光さすところより消えよ。人間ゼロ計画は今日残る全ての命を消し去ることで完成する。そしてかつてない理想の世界が始まるのだ。何言ってやがる。調子に乗るなよザマス。貴様は俺が倒す。自らの弱さを認めなさいヤジンド。我が神の偉大なる力を見せてくれよ。断罪してやる。その命をもって償え。さあ大地を貫き、全てを笑い流そう。神の世の到来を祝う宴の始まりだな。これこそが正義。力も知恵も炎も光も全て神のもとに戻る。人間の暴力にまみれ汚れた世界は神による理想の世界に生まれ変わるのだ。言ったはずだ、貴様をぶっ倒すと。つくづく懲りない奴ら。
我が力で粉々にすねばわからぬか。おざけ、サイヤ人に限界などない。神は見下ろすもの、お前たちが軽々しく触れてはいけない存在なのだ。にもかかわらず、お前たちが我らにもたらした数々の屈辱、死に値する罪だ。よく聞け、我らこの身で世界を照らす太陽なり、そしてこの輝きが正義と知れ、このザマスこそが宇宙の知恵、宇宙の本能、宇宙の力なり。この光さすところより消えよう。人間ゼロ計画は今日残る全ての命を消し去ることで完成する。そしてかつてない理想の世界が始まるのだ。何言ってやがる。調子に乗るなよザマス、貴様は俺が倒す。自ら孫悟空、ザマス、おめえの光全部消してやる。愚かなリサイヤ人、消えるのは貴様たち人間の光だ。逆らう知恵者が、正義の光を捨てぬ弱き神は不要なり。何者だ。見せてやるよ。お前が一人になったからこっちも一人になったのさ。俺はベジータとカカロットの合体、ベジットだ。そしてこれがベジットブルー。そんな変身で
神にかなうと思うな。人間は常に神を模倣する。なぜだ。神が偉大なゆえか。神が美しすぎるゆえか。しかし悲しきかな、哀れむべきかな。神が行えば善となることも、人が行えばこれ皆が悪となり、罪となるのだ。さあ来いよ神様、お前の理屈は聞き飽きた。懺悔は聞かぬぞ、人間ら。それが我が望みだな、サイヤ人、孫悟空よ。お前は人でありながら神をも忍ぶ力を得てしまった。お前はこの宇宙を築いた神々の失敗の象徴なのだ。さればこそ我は孫悟空と一つになることで、人間の罪と神々の失敗をこの身に引き受けたのだ。ああ、言えばこういうだな。ああ、これも全て宇宙のため、世界のため。泣いてんのかよ。そうだ、我が涙で世界は浄化されるのだ。人間よ、滅ぶべし、全てはザマスのもとに。気がつかないか。
合体した今、お前の体にはどうしても残っちまうんだよ、孫悟空という人間がな。そうだ、それが我が望みだ。最悪死ぬよ孫悟空よ。お前は人でありながら神をも忍ぬ力を得てしまった。お前はこの宇宙を築いた神々の失敗の象徴なのだ。さればこそ孫悟空と一つになることで人間の罪と神々の失敗をこの身に引き受けたのだ。ダイエラこういうだな。ああ、これも全て宇宙のため、世界のため。泣いてんのかよ。そうだ、我が涙で世界は浄化されるのだ。人間よ滅ぶべし、すべて。気づいた神々の失敗の象徴なのだ。さればこそ我は孫悟空と一つになることで人間の罪と神々の失敗をこの身に引き受けたのだ。ああ言えばこう言うだな。ああ、これも全て宇宙のため、世界のため。泣いてんのかよ。さてはっ、そうだ、我が涙で世界は浄化されるのだ。人間よ滅ぶべし、全てはザマスのもとに。邪魔な存在は排除する。俺たちが合体してもダメか。人間が神の模倣をする、それ自体が過ちなのだ。過ちそのものである貴様が我に勝てるはずがない。邪魔者は全て消えた。宇宙を照らす神による新たなる時代の始まりだ。ha ha ha
計画を再開しよう。気づいた神々の失敗の象徴なのだ。この前に神さてさればこそ我らは孫文悟空と一つになることで人間の罪と神々の失敗をこの身に引き受けたのだ。ああ言えばこう言うだな。これも全て宇宙のため、世界のため。泣いてんのかよ。そうだ、我が涙で世界は浄化されるのだ。この国の原因を滅ぶべし、全てはザマスのもとに。世界の浄化、これも神の務め。世界を汚す不届き者が、愚者は死滅する。世界を汚す不届き者が、でも残っちまうんだよ、孫悟空という人間がな。そうだ、それが我が望みだ。サイヤ人、孫悟空よ。さあ、決着をつけようぜ。お前は人でありながら神をもしのぐ力を得てしまった。お前はこの宇宙を築いた神々の失敗の象徴なのだ。さればこそ我は
孫悟空と一つになることで人間の罪と神々の失敗を幸運に引き受けたのだ。ああ言えばこういうだな。これも全て宇宙のため、世界のため。泣いてんのかよ。そうだ、我が涙で世界は浄化されるのだ。人間には滅ぶべし、全てはザマスのもとに。貴様の時が、お前に神に正義にあたらせる。邪魔な存在は排除するのに。世界を汚す不届き者が。した今、お前の体にはどうしても残っちまうんだよ、孫悟空という人間がな。そうだ、それが我が望みだ。サイヤ人よ、孫悟空よ、お前は人でありながら神をも忍ぶ力を得てしまった。お前はこの宇宙を築いた神々の失敗の象徴なのだ。さればこそ我は孫悟空と一つになることで人間の罪と神々の失敗をこの身に引き受けたのだ。ああ言えばこういうだな。ああ、これも全て宇宙のため、世界のため。泣いてんのかよ。そうだ、我が涙で世界は浄化されるのだ。人間には滅ぶべし、全てはザマスのもとに。はい、やれ。
と。さて、した今お前の体にはどうしても残っちまうんだよ、孫悟空という人間がな。そうだ、それが我が望みだ。サイヤ人よ、孫悟空よ、お前は人でありながら神をも忍ぶ力を得てしまった。お前はこの宇宙を築いた神々の失敗の象徴なのだ。さればこそ我は孫悟空と一つになることで人間の罪と神々の失敗をこの身に引き受けたのだ。ついてこれるか。ああ言えばこう言うだな。ああ、これもすべて宇宙のため、世界のため。泣いてんのかい。そうだ、我が涙で世界は浄化されるのだ。人間よ、滅ぶべし、すべてはザマスのもとに。邪魔な存在は排除するのみ。世界を汚す不届き者が。さて、合体した今お前の体にはどうしても残っちまうんだよ、孫悟空という人間がな。そうだ、それが我が望みだ。サイヤ人、孫悟空よ、お前は人でありながら神をも忍ぶ力を得てしまった。お前はこの宇宙を築いた神々の失敗の象徴なのだ。さればこそ我は孫悟空と一つになることで人間の罪と神々の失敗をこの身に引き受けたのだ。ああ言えばこう言うだな。ああ、これも全て宇宙のため、世界のため。泣いてんのかい。そうだ、我が涙で世界は浄化されるのだ。人間よ、滅ぶべし、すべてはザマスのもとに。身の戻しやがれ、消し取れ。
界の浄化、これも神の務め。さて、幕引きに行こうか。ふっ、敵だ。アスラン、アスラン、アスラン、世界を汚す不届き者が。さて、幕引きと行こうか。待て！